アトラスラジオの時間がやってまいりました。お耳の恋人、お耳の親友、山口敏太郎です。敏太郎さんってクリエイターですかって聞かれることがあるんですけど、基本作家ですので本を書くのがお仕事です。Amazon で検索山口敏太郎でしてください。70冊以上本が出てくると思います。で、100冊くらい出てくるかな。共著短著合わせてだいたい180冊ぐらいは、もうこの二十数年間で書いておりますので、そういうお仕事をしているおじさんだというふうに理解してください。作家さんだということですね。で、連載も常に7本ぐらい抱えてまして、そういうなりわいで世の中を渡ってきたという、腕っぷし一本でペン一本で生きてきた人生でした。それで、ですね、あと前も言ったんですけど、いきなり事務所に来ないでください。非常に迷惑です。いきなり電話をするとか、いきなり来るとか、普通ありえないですからね。だからどれだけ非常識なんだっていう感じがしますよね。なんか自分のことだけ考えてる人はいますよね。この自分の思いを届けたい。だ、自分の気持ちに正直なのは結構なんですが、それで僕は連載7本抱えて、本の仕事とかですね、漫画の原作とかですね、各種イベントの出演、テレビの出演、ラジオの出演、お仕事としてお金をいただいてやってる、本業のお仕事が忙しいのに自らの主張を聞かせようとすると、こういうことは本当にやめてくださいね。迷惑ですから。メールとかで意見を送ってくれるとか、そういうのは構いません。お手紙を送ってくれるとかね、それを読んでリアクションするかどうかは僕に選択させてください。とにかく分刻みで動いているにもかかわらず、直接こうやってくるっていうのはなんか怖さも感じますね。で、場合によってはちょっとあまり不審者であれば警察も呼ばざるを得ないのかなという感じになっております。ということで、直接来るなよ、バカ野郎という、最後はちょっと猪木さんばりにバカ野郎と言ってましたけどね。そういうの怖いからやめてねっていう怖いんですよ、ね、社員だって怖がりますから。はい、そこら辺は気をつけてくださいということですが、今日は何の話をしようかなと思っていたんですが、サラリーマンの時の話をしてくれというリクエストもありましたので、ちょっと久しぶりにサラリーマンの話をしてみようかなと。イベントに来た人がね、僕の日本のサラリーマンを脱藩せよという、初期のアトラスラジオを聞いて影響を受けてですね、脱藩してしまったらしいんですね。僕は思わず大変申し訳ないというふうに言ったんですが、なんかすごいね、確かに明日のことは分からない身分になってしまったんですが、目が生き生きしてましたよ。よほど会社で嫌な思いしたんだと思うんですよね。で、脱藩するっていうのは、坂本龍馬みたいにね、土佐を抜けちゃうってことなんですけども、今でいう会社を辞めちゃう。辞めたときはスカッとしますけどね。特に大会社。全く自分の意見を聞いてくれない。人権もなかったし、ね。そういうとこから抜けるときは本当スカッとしますよね。ただし、自分の自己責任において、ちゃんとリサーチをしてですね、どの分野で飯を食っていくかってことを考えてから脱サラしてくださいね。で、サラリーマンの話をしようかなと思うんですが、何の話をしましょうかね。バカな上司の話をしましょうか。バカな上司ね。いや、ほんとね、日本通の上司っていうのは大体、7割アホでしたね。7割ぐらいアホかな。アホしかいなかったかもしれないね。尊敬できる人たまにいるんですけど、非常に少なかったですね。
で、尊敬できる人はみんな脱サラして、あの人辞めて会社作ったらしいよとかね、外資系に転職したらしいよって、仕事ができて先が見えてる先輩はとっとと辞めてますよね。だからまあ思った通りだなと、まあこれは僕の個人的感想ですけどね、そんな感じがあります。で、僕はですね、大学を出て入社してからですね、日本通の船橋支店に配属されました。で、その時の、すぐ上の先輩がすごいアホでしたよね。アホというかね、卑劣極まりないやつでしたね。主任はいい人だったんですよ。K 主任はいい人だった。でもその下にいた先輩、何年先輩だったかな、2年先輩、こいつが嫌なやつでね、今まで自分が一番下っ端だったのが、俺が入ったこと、僕が入ったことね、こう、僕を意識してるわけですよ。ね、仕事ができる後輩が入ってきたら困るから。それで、いろいろね、陰謀を働かせるわけですね。重機建設課というところだったので、現場に行って、いろんなことをするわけですが、打ち合わせの時間とか嘘を教えるんですね。これを、おう、狭間お前、これ言ってこいよ、打ち合わせって。何時からっすかって。10時からだよって教えるんですよ。で、10時に行くと、もう終わってるんですよ。9時からだったのになんで来ないんだなんて。ね、その現場監督に怒られたりなんかして。お、重量物運搬してくる日通の新人、何で遅れてきてんだ、1時間も。って。え？とか言って。で、日通の事務所に帰ると、狭間のやつ、会議に1時間も遅れたんですよ。不貞やつですね。なんて、言ってんですよ。なんだと。いやいや、先輩、この時間で行ったじゃないですか。って言うと、行ったかな、証拠ないでしょ。みたいな。ひどいね。でね、例えば、重量物運搬と立て方も込みでやってましたから、立て方っていうのはね、もうちょっと、のね、価格交渉がね、後でちょっとね、ゼネコン側と日通側でこうやるんですよ。ね。ね。いや、これ、ね、例えば、立て方、ね、これ、人工、立て方ね、トビをね、100人ぐらい入れたから、この金額でやってくれっていうふうに、こう、日通から指す。そしたら、ゼネコンが、いやいやいや、100人はないでしょう。ちょっと90人でやってくれないか。まあそのやり取りで、まあ落としどころを決めてやるという。まあね、そういう割とざっくりしたところはあるんですね。で、そういうの新人だからわからないから、ね、行って、この値段くださいよって。で、所長が、ね、現場の所長がダメだよ、ニッツさん。こんなに上げられないよ。これだったと。いやいや、そこもうちょい色つけてっていう交渉するのが、交渉の仕方。でも、教えてくれないんですよ。その直の上の先輩は。これ、お前請求行ってこいよって。え、請求ってどうしたらいいんですか？僕わかんないですって。教えてやればいいじゃないですか、今のように。いやね、だいたい90万って向こうが言ってくるだろうから、最初はちょっとかまして120万って言って、ちょっと、ね、相手をひるましといて、しょうがないですね。じゃあ100万でって言ったら、お前は営業マンとして、ね、ちゃんとしてるから。そういうふうに普通は先輩だったら教えるんですよ。教えないんですよ。ね、何を教えたかっていうと、おう、この白紙の請求書をな、所長の机の上に黙って置いてこい。それで十分だって。え、黙っていいんですか、白紙で。おう、それを好きな金額、所長が書いてくれるんだ。まあ、それは言われた通り。ね、そのね、2年先輩の言われた通り、行って、机の上に置いたんです。で、帰ってきたら、もう所長からクレームの電話。で、お宅の新人は黙って白紙のやつを置いてきた。どういう了見だ。値段交渉しろよって。そしたらまたそのクソ先輩がですね、課長とかに向かって、狭間の野郎、とんでもねえ野郎ですよ。白紙置いてきたって、交渉もしない営業マンなんて初めて知りましたよって。ええー、と教えてくれなかったじゃない。だって知らないですもんね。経済学部出身だから。建設現場のことなんか。で、余震場ね。建築学科が出てたとしても、そんな、
交渉事なんか教えてくれないと分かんないですよ。この前まで学生だった子はね。まあ散々そういうの謀略にはめられましてですね。まあ私は見事出されるっていうことになりましたよ。汚いやつですよね。まあだいぶ辞めてからだいぶ経ってから、そのクソ野郎の、消息を聞いたらですね、分からないっていうふうに言われました。まあ辞めたか、姑息なやつだってバレて、系列会社に飛ばされたか、まあそんなとこだと思いますけどね。で、下請けの社長のね、まあ A さんとしていきましょうか。A さんなんかも、もうね、そのようにね、先輩とかね、まあその上の課長にも僕はいじめられてたんですけど、いじめられてることを見てね、もうこっちをなんか軽く見るんですね。下請けだったら普通に日通に気を使うじゃないですか。それに俺に対しては、おめえなんかの言うこと聞かねえぞとか、表に出ろみたいなこと言うわけですよ。いや、ほんと舐めきってますよね。いや、ほんとね、こういうね、虚勢を張る男っていうのは嫌なもんですよね。で、なんかその卑劣な先輩とはベタベタの関係を作って、修正すると思ったんでしょうね。そんなこと言ってるんですよ。まあ、ひどかったですね。まあ、一番ひどかったのは、そこの、課長ですね。高校出てから、まあ、ずっと日本通に働いていて、まあ、ずっと重機建設家だったらしいんですよ。で、やってたことっていうのは、毎日ブラブラ遊んでるだけですよ。で、まあ、先輩が作った仕事を受け継いでやってるだけだから、その人があんまり切り開いた仕事なんかないんですよね。それなのに、その利権を受け継いで偉そうな顔をしている。それで、やたらと人を殴るんですね。総務課長を殴ってぶっ飛ばしたとかね。下請けの人をね、殴ってぶっ飛ばしたとかね。僕はその総務課長が殴られた話を聞いてドン引きしましたけど、下請けの営業マンが殴られた直後に帰ってきて、なんでこの下請けの人は床に這いつくばってんだろうと思ったら、殴ってたらしいんですね。で、それでクビにならないんですよ。当時バブルだったから、重機建設課が予算をたくさんね、達成してくれるから、支店長とか次長も処罰しないんですよ。よっぽどもう本社に刺してやろうかなと思ったんですけど、そういう不正がまかり通ってたんですね。で、それだけじゃないですね。日通の社員の作業員を使って自分の家の建て方とかやらしてたんですね。付き合いのある、ね、PC 版を作ってる某メーカーに直接発注して、ね、その、ね、作られた PC 版をですね、組み立てる作業をですね、現場のね、日通の社員のね、作業員にやらしてたんですよ。勤務時間中にですよ。明らかに不正行為なんですよね。でね、部下たちがなんでそこで反乱を起こさなかったのかっていうと、ヤクザの名刺をちらつかせるんですね。血の匂いのする名刺だとか言って見せつける。そうするとみんながちょっとひるむじゃないですか。それでもう散々君臨して悪いことをしていたと。でね、僕も殴られそうになったこと何度もあるんですけど、僕はかわすのが得意だったんで、2、3回かわしてましたね。いつも当たらない。もう最後の方は殴りかからなくなりましたけどね。僕はかわすのがうまいので。いやー、なんかね、本当船橋支店の重機建設課はクソでしたね。アホしかいなかった。主任の先輩だけですよ。結局僕は辞めるときに、また偶然に上司になってまして、狭間辞めるのかって、お前本当に作家なんかで食っていけるのかって泣いてくれた唯一のそね尊敬できる先輩ですけどね。先輩は今何をやってんのかなと思いますよね。もう年齢的には58ぐらいだから、定年間際ですけど、本社の部長ぐらいはいけたのかな。頭のいい人だったからね。ちなみにその先輩はですね、そのアホ課長の、自宅の設計をやらされてました。勤務時間中に。まあこんなことをやってもクビにならないっていうんだから、
すごい時代ですよね。まあヤクザもんですよ、はっきり言って。まあこのようにですね、まあバカの集団なんですよ。会社員の上司というのは、もう上司がアホに見えてきたら辞めるべきですよね。っていうか、まあ大概の人が上司アホだなと思ってる人が多いんじゃないですかね。まあ、さっきも言ったように上司の6割から7割はアホだと。で、まあ3割から4割は尊敬できる人がいる。まあそれぐらいの確率ですかね。まあそれぐらいの確率ですから、あんまり上司に期待しない方がいいですね。逆に後輩から自分がそう思われている可能性もあるので、注意しなきゃいけませんね。まあそんなことなので僕はどんどん腐っていったわけなんですけど、ちょうど辞めるときは千葉支店でしたね。千葉支店の次長でいた、なんかね、チリチリパーマの次長がいたんですよ。チリチリパーマっていうかな、白人みたいなチリチリパーマなんですけど、偉そうなことばっか言ってましたよ。でもね、辞めてからね、作家専業になってから、3年目ぐらいかな、総武線に乗ってたんですよ。なんかイベントの帰りがなんかね、そしたらね、しょぼくれて座ってる人がいるんですよ。で、その前に立ってる部下が2人ぐらいいて、部長のやつ、分かってませんよね。ね、次長が言ってること正しいっすよね、って必死に慰めてる。やってられないよ。部長のやつバカだよな、なんて泣きそうな顔で言ってるやつがいる。そしたら例のチリチリパーマ次長でしたね。かっこ悪いなと思いましたよね。なんて情けないんだろうって。偉そうに君臨してたやつが、電車の中で愚痴こぼしてて部下に励まされてるって。こいつは小物だなと僕は思いましたよね。まあ、心の狭いやつだったから、あんなもんなんでしょうけどね。まあね、他にもね、いろいろありましたね。まあ、サラリーマンの犯罪っていうのはね、結構あるんですよ。前もこれを言ったかもしれないけど、建設現場とかだと、下請けにたくさん払うんですね。例えば建設現場の所長になると、家が一軒建つって言われる。大型のね、こう、所長になるとね。なんでかっていうと、例えば、自分の車のをリース費にする。リースにすると。で、経費に上乗せする。で、自分の電話代を請求書をね、下請けの会社に回して付け回しをする。これは請求書の付け回し。で、キックバック方式というのはですね、下請けから来る請求が、本来は例えばね、値切り工事、ね、100トン。これがまあいくらでもいいですよ。50万とするじゃないですか。でそれをバーンと100万にして50万余分に入れちゃうわけですよ。それで下請けの社長と自分で25万分けちゃうと。そういうことをやるから、ゼネコンの所長をやると、家が建つというふうにバブルの時は言われたんですね。これは全く出版業界でも行われています。編集長の不正というのはもうあちこちで行われてますね。編集長の一存でいくらでも良くなるんですよ。で、売れてる雑誌の編集長とかなると、なんか勘違いしちゃって、自分が世間を動かしてるような感じになっちゃってですね、不正に手を染めるんですね。で、上層部も、編集長を怒らせて辞められたら、うちらの売り上げは落ちると思って言えないんですね。で、どういうことをやるかというと、それも全く同じなんです。下請け、例えば CD の会社、CD を作らせる。雑誌の付録で。DVD を作らせる。で、それが200万で済んでるところを400万入れる。で、その下請けの社長と、ね、200万余分に入れた分を100万ずつ分ける。ね、そういうことをやって。で、会社の上層部には、うちの雑誌のために無料でテレビに出てますって言いながら、無料でイベントに出てますって言いながら、裏で、結託した下請けの口座でギャラを受け取る。こういうことをやるんですよ。だからね、有名雑誌の編集長になれば、またまたお金が儲かる。
まあ当然飲み、毎日の飲み代、食事代、全部経費ですよ。それでね、まあこれはゼネコンの人も、日通の課長もそうなんですけど、運勢の課長もね、同じなんですけど、編集長も、もうライターとかフリーの編集者がペコペコするじゃないですか。イラストレーターとかね。そうなると、なんか自分が偉くなったような気持ちになるんですね。で、よっしゃよっしゃみたいな感じになって。まあ、某有名編集長も同じですけど、まあ、あいつも、キックバックで着服してますけどね。だから僕は絶対付き合わないんですけど。で、ライターたちがペコペコしてると、なんか自分が天が取ったような感じになるんです。ね、自分が作家さんより偉いような感じになる。で、自分のキャラクターを売り始める。で、見つかってクビになってもフリーで食えるようにしようとしてるわけです。でもね、そんなんじゃダメですよ。ただの泥棒ですからね。僕はそういう犯罪とか泥棒に対しては非常に厳しいですから、作家さんと同じ立場になっちゃダメですよ。作家は腕一本でのし上がってね、危ない橋を渡って生き抜いてきたわけですよ。本当のガチンコ野郎ですよ。それがね、でかい会社の看板にね、こう寄っかかって、その看板のおかげで生きてることを忘れて、他の人たちがペコペコするのは自分が偉いというふうに思っちゃう。これはゼネコンの所長、運送屋の課長、出版社の有名雑誌の編集長、すべてに言えるんです。ね。会社の金看板があるからみんな頭を下げてくれてる。それは分からなくて、まあ、自分がなんかビッグになったようなつもりで、暴言を吐いたり偉そうにしたりするんですね。で、言うことを聞かないと、てめえ業界から干すぞって。これはもうゼネコンの所長も同じですよ。運送屋の課長も、編集長も同じですよ。俺に逆らったら、業界から干すぞ。何を勘違いしてんでしょうかね。こういうね、サラリーマンの犯罪って非常に多いんですよね。いや、ほんとダメですよ、こういうことやったら。でね、やっぱりね、その下請けの人たちもね、まあ食うために頭下げて、よいしょしたりなんかしてますけど、まあまあ、内心は分かってますよ。ああ、こいつこういうことやってるなと。こいつ、ね、こう懐にポッポしてるなと。ね、これ、パクってるなっていうのは、もう分かるんですよ。分かるんだけど、まあ、生きていくためだから片目をつぶって、で、ペコペコ頭を下げて、家族のため、ね、社員のため頭を下げてるんです。でもね、その所長とか課長とか、有名雑誌の編集長が、辞めたとするじゃないですか。辞めたとすると、もう一斉に敵に回りますよ。そうやって、こう、屈服させられた人とかね。僕も有名雑誌の某編集長に、から急に無茶ぶりの仕事が来ちゃって、でたまたま引っ越しと当たってたから、引っ越しと当たってるんで無理ですって頼んだら、もう俺の仕事はやらねえんだな、おめえには二度と振らねえぞという脅迫文が来たと。こういうのないじゃないですか。やっぱりその申し訳ありません、引っ越しと当たってるんでって言ったら、ああ仕方ないよねって普通なるんだけど、そういう脅迫文が来ちゃう場合もあるんですね。でね、こういう面にいっぱいいろんな人があって、建設業界も運送屋も出版社もね、下請けのライターさんとか職人さんが、これね、辞めてただの人になったらね、誰も相手にしないんですよ。一気に逆に復讐に入ると思いますよ。だからこういう不正をやってる人はね、ゼネコンの所長のままにいたがるんですよね。日通の現場の課長のままでいたがるんです。支店長とか次長にならないんですよ。ね、そういう不正ができなくなるから。ね、ゼネコンだと本社の部長とかならないんで。本社の部長だとそういう不正ができないから。編集長だと、まあ50超えたら普通はもう役員ですよ。役員に上がりたがらない編集長っていうのは大概やってますね。僕はこの編集長の犯罪っていうのは大体
かなり効きますよ。出版業界のベテランのライターみんな気がついてますからね。誰が何をやっているか。で、じーっとみんな見てますからね。で、意外とでかい会社の出版社ほどみんなサラリーマンですから、迂闊に部下を処分できない。ね。ひょっとしたらその人も若い頃やってたかもしれない。で、部下を処分することによって自分もその部下から恨みを買って何か刺されるかもしれない。そういうことを怖がってるんですよ。だからね、上司も分かっているけど、まあ、片目をつぶってあげてるっていうのが現状ですよね。でもね、悪事はバレます。ね、テレビ業界でも、でもテレビ業界のやつもいるんだよね。こういうふうにお金をがめてるやつが。でもね、必ずこういう人間はね、つまずきますよ。ね。ね、意外と周りの人間みんな気がついてますから。ああ、あの人やってるなって。単純ですからね、下払いを水増して払えばいいだけのことですから。ね。これ警察に背任行為で告発してですね、調べれば、金の動きを調べればすぐわかりますよね。こういうね、なんて言うんでしょうね。まあ、昔で言ったら、大きい会社、出版社とか勤めてるのは、藩士ですけどね。武士であれば、主君に対して背くような行為ですよ。昔の日本人だったらこんなことしないですよ。ところがこういうことをやる下劣なやつが増えてきた。いや、本当に情けないですね。まあ、サラリーマンの犯罪っていうのはね、僕は見てきましたね。まあね、バカな上司列伝と、サラリーマンの犯罪についてちょっと述べてみました。皆さんの周りにも、こいつをバカだなっていう上司がいるかもしれません。また、この人怪しいなっていう人が、よーく金の動きを見てると分かってくるかもしれません。そういう時はですね、役員で、一番理解がある、一番頭が切れる人に、告発しましょう。文章を送ればいいんです。匿名でね。いや、上司に睨まれてるんで怖いので、匿名で送りますけども、この人はこういう不正を行っていますと。勇気ある告発をしましょう。で、早くこの日本からですね、そういう日本人にあるまじき行為をやっている犯罪サラリーマン、不良サラリーマンを駆逐することでですね、日本人の、高い冷静がと、ね、また取り戻せるんではないでしょうかという感じですね。今日はですね、アホな上司の話とですね、サラリーマンの犯罪についてちょっと述べてみました。皆さんもちょっと自分の会社にとか職場に当てはめてみてですね、武士たるもの、自分が仕える藩主に対して不義理を行ってないかどうか調べてですね、やってる場合はですね、どんどん告発してください。ね。はっきり言って名前言いたいぐらいですけどね。どの編集長かって。そんな悪いやつなんですよ。そんな悪いやつがやってる雑誌なんか読めないでしょ。僕は絶対にそういうやつは許しませんからね。まあ、そういうやつらは悪事が露見することを恐れて、自分の地位にとどまり続けます。醜いまでにとどまり続けますね。それが証拠です。フリーになったら総攻撃受けるはずでしょうからね。まあ、フリーになったら僕は全軍を持って駆逐しますけどね、そいつらを。まあ、こういう不正はやめてもらいたい。真面目に働いている人間からしたらアホらしいし、許しがたいことですよ。ね、ちゃんと働いて、ちゃんと出世して給料があるならともかく。お金がもっと欲しければ、フリーランスになって自営業をやればいいんですよ。
ね、それをしなくて、ね、会社に頼っていながら会社を裏切って会社の金を懐に入れる。これはサラリーマンとしてやってはいかんことだし、社会人としては絶対に許されないことだと僕は思ってますね。はい。今日はそんな話を、真面目な話をしてみました。あんまりオカルトの話じゃなかったから、ちょっと面白くなかったかもしれませんが。ですね、面白かったら、高評価をください。コメントください。ね、何のコメントでも構いません。ビンちゃんかっこいいでもいいですし、ビンちゃんジュリーに似てるでもいいですよ。うん、ちょっと似てるところが噛みましたけど。で、メールも待っております。tokushima5566 アットマーク yahoo.co.jp 徳島5566アットマーク yahoo.co.jp 上司の犯罪告発も待っております。どんな、ね、日本の会社で、日本の職場でどんな犯罪が行われているのかも、ちょっと僕も知りたいなと思ってますので、私の上司の、犯罪告発しますよシリーズ、今後もちょっといろいろね、告発していきたいですね。食品メーカーさんとかね、あとはイベント業界とかですね、いろんな不正行為があると思いますので、ここら辺はですね、みんなで共有してですね、ちょっと悪者をやっつけるみたいな感じでやりましょう。はい。アットマークビンタロウで、ツイッターもやってます。フェイスブックもやってますけども、ツイッターが僕はメインです。それから、ですね、イベントも来てくださいね。11月17日、新宿ゴールデン街劇場でおもろ怖い話。結構奇人変人コーナー好きな人多いんで、これ絶対おもろいと思います。で、メールはいつものメールに予約してくれれば、絶対損はしないと思いますからね。まあ、ファンクラブの空紙も入っていただければ、幸いかなと思っております。まあ、そんなとこかな。あと、メルマガ、サイバーアトランティアも読んでください。そんなこんなで、今度はテレ朝の打ち合わせを最終局面。オカルト紅白終わりましたからね。かなり、ヘビーなバーチャル世界論。もう、最後ね、観客席がシーンとなるぐらい、ね、凄まじいプレゼンを僕はしましたよ。もう横で聞いてる中澤とか、ね、の顔色が変わるぐらいの内容でした。中澤くんが唖然としてる内容だったので、結構面白かったと思います。山口敏太郎のね、このプレゼン、オカルト紅白のプレゼンを聞いてください。まあ2年ぶりだから、ちょっと気合い入れてやっちゃいましたね。まあそのあたりですね。で、今度はビートたけしの超常現象 X ファイルの打ち合わせに入ります。またテレ朝でまた別番組の準備にも入っておりますので、それもまた年末ぐらいにいろいろお届けできるかなと思っています。で、インター FM、 デイブさんのインター FM、 いろいろ僕の方でいろんな超能力者とかいろんな人を送り込んでるんですが、ビントロさん本人もまた来てくれという話があるので、ちょっとまた出たいなと思っております。ね、今日はちょっと延長してしまいましたけど、皆さん面白かったですかね。いやー、でもまあ、サラリーマン辞めてよかったと思いますよ。なんでかというと、僕はですね、人に使われるのが嫌なんです。で、自由人ですから、感覚で動く自由な人なんで、上司に命令されたくないんですよね。自分の感覚で生きて、自分の好きなことをやりたいと。この前、親につくづく言われましたよね。あんたは自由に生きる自由人で気ままな人だから、自営業が合ってんだね、なんて言われましたよ。向いてないんですね、僕、組織にね。組織に向いてませんよ。だから、うちの事務所で俺が社長にいる間は、社員とか若いタレントはね、こんな自由人の社長がいると、まあ歌舞伎者ですからね、社長自身が大変迷惑をかけてんではないかなと思って、申し訳ない気持ちになってますけどね。いやー、でもね、
なんか俺、一番前田慶次郎が大好きなんですよね。まあ自分でも小説で書いてますけど、前田慶次郎星雲録っていう小説書いてるんですけど、もうね、そういうね、自由気ままに雲のように、青い空をかか、なんか流れる雲のように自由に行きたいんですよね。なんかこう束縛されるの嫌なんだよな。だから神さんも僕が何やろうがほったらかしですからね。親ももうほったらかしですからね。会社ではもう部下と若いタレントに申し訳ないなという気持ちはあるんですが、まあその自由人だからこそできるこういう作家業っていうところもあるんでしょうけどね。まあ皆さんもね、サラリーマンを脱藩して自由人になるか、それともサラリーマンを貫くか。でも貫くんであれば、不正なことをやってる上司は打ち倒していくべきかなと僕は思いますね。ということで、今回のアトラスラジオはちょっと真面目にサラリーマンのお話をしました。ということで、また次回のアトラスラジオでお会いしましょう。でもこんなサラリーマンの話できる作家って俺ぐらいだもんね。29でデビューしても39までサラリーマン続けてたから、結局大学出てから17年近くサラリーマンやってましたからね。ベテランのサラリーマンですよ。ね、だからまあサラリーマン作家であったことにもプライドを持ってますし、ね、やっぱりよかった、サラリーマン時代に知り合ってあいつと友達になれてよかったなっていう友達もいっぱいいるし、少しだけど尊敬できる先輩も3割だけどいたけどね、3割ぐらいかな、うん、いい思い出も悪い思い出も両方あると、それが今の自分を作ってるんだなと。決してサラリーマンは遠回りではなかった。その自分の苦労があったからこそ今自分があって、いろんな知識が身について、いろんな寝技飛び技が身についたというところですね。ということで、今回はサラリーマンのお話をしました。頑張れ日本のサラリーマン、負けるな日本のサラリーマン、そして脱藩すれば下で厳しいけど自己責任でやってみる価値はあるかもしれません。それで儲かるようになったらタートルカンパニーに仕事をオファーしてください。山口敏太郎でした。